どうも皆さんおはようございます、こんにちは、こんばんは、リュウです。今回もデッキ紹介やっていきたいと思います。さあ本日はコナミから新発売されました集まれ動物の森というゲームをやっていきたいと思います。どんな、まあ、ゲームかっていうとね、なんかどうやら動物をこう育てたりとか、ゴリラを育てたりとか、あとなんかこうライオンを育てたり、それからキノコを採集したり、それからなんか家を作ったりとか、あとそれからですね、なんか服を作ったりなんかもできると。素晴らしいゲームですね。これがコナミから新発売されたということで、ちょっと早速遊んでいきたいと思います。で、今日ちょっと作り上げたデッキがですね、こちらと、もちろんね、動物の森なんで、ちゃんとね、森も積んであったんですけども、なんかちょっとアップデートが入りまして、で、それがこちらですね、コナミから新発売、集まれ動物の森と。なんか動物の森では、なんか今 KC カップっていうのがなんか開催されてるんですよ。 KC カップファーストステージっていうのがなんか開催されてまして、でその動物の森の KC ファーストステージを開催、されてるのを突破すると、なんかセカンドステージに進めるっていうね、新しい試みがなんかされてるんですよね。でその KC カップっていうなんかイベントみたいなやつをなんかちょっと突破しようかなと思って、で今回のパーティーです。これは集まれ動物の森のパーティーです。これはで、どういう風にその KC ファーストステージを突破していくかっていうと、この、犬タウルスさんね、犬タウルスさんが、なんかね、デッキから、もしくは手札から、獣族か、獣戦士か、鳥、まあ、鳥か、獣か、なんか獣っぽい戦士を送ると、なんか、打点、攻撃力がね、上げられるよっていう。なんかね、最近の集まれ動物の森は結構そのなんか戦闘するらしいんですよ。動物同士で戦うっていう、結構アップデートが入ってるんで、まあ、その、補助をしてくれるっていう。これでなんと狐を落とすと、赤い狐ね、これ赤い狐を落とすと、なんか相手の、まあ、動物の攻撃力をゼロにできるっていう。だから攻撃力、相手の動物の攻撃力をゼロにして、こっちの犬タウルスは攻撃力を上げて殴れるんで、すごい強いんですよ。この、まあ、コンボも基本的にやっていきます。でなんかね、こいつよく見たら獣戦士族って書いてあるんで、これもまあ一種の動物なんですよね。もうほとんど見た目動物じゃないですけど、まあ動物っぽいかなと思って。で、あと百獣の王は添えるだけ。百獣の王は添えるだけです。で、あとイノシシとかも入ってるしね。あとはなんかその檻、なんかその動物を閉じ込めるための檻が必要なんですよ。だから檻、やっぱ作ったっていうのと、あとそれからですね、なんかやっぱ捕まえるのには檻だけじゃなくて落とし穴も必要じゃないですか。だから落とし穴も入れました。作りました。はい。ちょっと動物じゃないモンスターもちょっとなんか何匹か、飼い主とかがいるんですけどね。なんかその飼い主みたいなのがいるし、あと、それからなんか動物って言ってるのか、竜みたいなのが、ドラゴンみたいなのもなんかその新種としてなんか発見されたっていうことらしいんですよ。なんでちょっと今回はこのコナミから新発売された動物の森っていうのをちょっと、楽しくね、遊んでいきたいなと思っております。早速行きましょう。集まれ動物の森、集まれ動物の森何がしてんだよ、何がしてんだよ、このデッキ。このスクラップゴブリンっていうのが獣戦士族っていうことに気づいていないでしょう、皆さん。実はね、このスクラップゴブリンっていうのはね、獣戦士族なんでね、一応集まって動物の森ですから、こいつもまあゴブリンですけどね、まあ獣の一種と、そういったところ。お、いいだろう、セット、いいだろう。相手にとって不足は、来た、お犬さんが来た。お犬さん行くか、もうこれお犬さんも行ってもいい説もあるぞ。お犬さん召喚、集まれ動物の森。ちなみに動物の森をやったことがあんまりないから、一体集まれ動物の森がどういうゲームなのかよく知らないぜ、俺は。バトルだ、行け。ヒーローやったらちょっと巡るセットしよかったな。狼さんもポチョ食って、狼さんの効果、狼さんは墓地より独自召喚できるぜ。これがコナミから新発売、集まれ動物の森だ。楽しいな、お犬さんと
オオカミさんが並んでるぜ。集まれ動物の森最高、デュエル最高。あーまあまあいいよ、そいつはいいよ、全然オッケー、全然オッケー、全く問題ない。マスクあんのかな、その効果発動するっていうことは。バトル、え、マジどいつを、え、いいんすか、え、そんなことして、そんなことしていいんすか、ダメしてまで行っちゃうし、いいんすかこれ。キツネさんの効果わからんか、この最強戦術わからんか、これ初見殺しか、もしかしてこの戦術。 KC ファーストレベル低すぎだろ。なんかお犬さんの効果めっちゃ通るぞ。お犬さんの効果知らないのか、みんな。お犬タイルスの効果知らない、これ。意外とさ、なんか知んない人多いんかなって。ユベルとかいう、なんかクソ懐かしい、クソ懐かしいデッキ来たんだけど、クソ懐いんだけど、このデッキすごいな。 KC ファースト本当にいろんなデッキがいてね、結構面白いです。あのレベルを上げていくと多分どうせまた環境の固定化になるんだけども、多分まだ俺レベル15とかなんだよ、これ。俺なんかすげえおもろいデッキがいっぱいあるんだけど、まあ、これは本当分からせるしかないね。これはあのユベルとかいうモンスターはマジでタイミングを逃さして分からせるしかないから、モンスターセットするかどうかだけど、もういらないか、これ。もういいや、どうせいいや、どうせいいや、いいんじゃないこれ。別になんか出してくれんじゃない、なんかあの役者かなんか、どうせ役者かなんかサーチしてたから多分出してくれると思うんだよ俺まあこのユエル出す、アブシェルヒリッターさんはあれタイミングを逃させることで対処できるんで、これ何もしません、何もしません、何もしません。で効果発動にこれチェーンして、狡猾の他所の、破壊するとチェーン2で破壊されるんで、ユベルが。でチェーン1でユベルの効果が起動して不発で、タイミング逃してユベル、ユベル出すエクストレームトラウリヒドラッヘは出てきません。ユベル出すエクストレームトラウリヒドラッヘはタイミングを逃し出てくることはない。役者いい、あーなるほど、エンドフェーズで役者が出てくる、オッケー。だとしたらもう一体ユベルがいるとめんどくさいんだけど、まあ、ちょ犬たお犬さん行く、セットしていく、スキル発動、これはバトルするか普通に。これはオオカミさんじゃないか、これ。お犬タウルスの効果をダメージステル発動するぞ。お犬タウルスの効果発動、集まれ動物の森はっ、そして集まれ動物の森の効果発動、オオカミさんも特殊召喚。ユベルやめて、ユベルやめて、ユベルやめて、よーしよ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 し、いいぞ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 、何でもいいぞ。セットセット怖えな、セットセットいいだろう、セットセットいいだろう、うん、ドロちょっとつもうしに来たか。あのモンスターなんだ、あのモンスターはなんだ、ちょどうでもいいけど、ちょっとあれすれば集まれ、動物の森の、動物の森界のエースドラゴン出すわ、集まれ動物の森こいつはこいつは動物なのか。赤いキツネとなんか、イノシシを捨てて、お前のフィールドのカードをバウンスさせていただくぜ、ポッこれは動物の森か、このゲームは。今動物の森にはドラゴンがいるのか。集まれ動物の森。動物の森ってちなみにどんなゲームなんですか。私ですね、あのスマホ版で出たなんか動物の森みたいなやつあったじゃないですか。あれやってくっそつまんねえと思って、あの集まれ動物の森やってないんですよ。あの俺向いてないんですよ、集まれ動物の森とかいうああいう子供騙しみたいなゲームマジ向いてないんですよ。俺向いてないんで、俺あの やってないしやる気もないんですよ。けど流行ってるらしいんですよ、集まれ動物の森。高等儀式来た。だからせめてものせめてもの罪滅ぼしというかね、ということでこの、まあ、集まれ動物の森デッキ、あーっていうかコナミから新発売した集まれ動物、めっちゃ落ちた、やばい、最強キス戦術だこれ。何が出てくるのこれ、スーパーボーラー、動物の森だ、動物の森だこれ。百獣の王来た、百獣の王だ、
リーバードの守護者。あ、これシンプルにやばい。動物の森かと思ったら全然動物の森じゃないやつだ俺。やばいこと起きる。やばい。てかエクゾディアス5体落ちてないこれ。え、てかなんでスーパーボーライオン、なんでこの人も集まれ動物の森に憧れてる人ってこと。やばいやばい、パーツ全部除外されたぞ。やばすぎー。全然動物の森じゃね、全然動物の森じゃね、全然動物の森じゃねえやつ来たー。犬はライオンには勝てねえ。